皆さんこんばんは、かけだです。はい、ということで今日はじゃーん、ディズニーシーンやってまいりました。イエーイ。こう見えて超楽しみにしてた、実は。わかる、わかるの、うん。で、今日はこう見えてこう見えてで、こう見えてじゃない、そう、確かにうちら結構スカスがちなの。そう、ディズニーに対してもスカス、そう、しょうもないから。今回は、はい、前回ランドでやった一万円企画をやっていきたいと思います。はい、大容量な見どころ満載な、スペシャル動画となっておりますので、皆さん最後まで見ていてください。お願いします。せーの、レッツラゴー。マジ一番ピッツルと。じゃあまずカチューシャを買いましょう。買いましょう。決めてないんだよね。決めてないのよ。はい、着きました。こんな感じです。じゃあ今日 の、 あのコーデ紹介をしちゃっていいですか。じゃあ、はい、こんな感じです、はい、今回は、ピンクと白がテーマカラー、テーマカラーということで、はい、こんな感じしました。はい、いいですね。で、まあ実は皆さんお気づきの方も、はい、いたらもう子さん、子さんって言うけど、子さん間違えた。オーバーラップ、オーバーラップ、オーバーラップディズニーやっちゃってます。かわいいじゃん。まあこんな感じでやってました。そうですね、向かは白のワンピだ。そう、白のワンピで、あれ、オーバーラップは重いですよね。うちだけかな、白濃いです。まずご飯なの、1にご飯なの。この企画は1万円企画なんだから。そう、2にご飯、3にご飯で4にご飯。え、でもさ、うちらさ結構1位もまあ何回か来てるじゃん、うん、行ったことないとこ行きたいんだよね。まだ確かに、わかるよ。で、ここら辺攻めてないんじゃないかなって思ってんの。ここら辺攻めてなくない？確かに。こっち側、これ何、これ何よ、何やってんの。ここにいる人は今何やってんの。ちょっと一回見てみよう。いや、見てみよう。なんかめっちゃ美味しそうな飲み物。え、やばすぎ。え、待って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 、嬉しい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 、早歩き。ビーズチーズ、ビーズチーズ、ビーズチーズクリームドーナツ。え、さ、何が起きてる、普通にさ、何が起きてる、何が起きてるんだろう。でも、あ、パン屋さんだ。あの飲み物は後日でもあり。確かに後日後日はね、今日中のどっかの後日でもあり。ありだから、じゃあ先生、はい、もう一個ある、はい、隣も多分うちら行ったことない。隣、お客さんいないけど、どう、まだやってないパターン。いや、あのね、人気じゃないだけ。そう、10時半から。え、何か、うわ、だって絶対ここだったじゃん。見て、美味しそう。え、もう待って、じゃあさ、どうしよう。あと試食系って何があった。だからあっちの方に行ったらカレーとかあったり。カレーでもサムネどうです。だからそのこのサムネ中ですよ。でもサンドイッチのところはワンチャンあり。マジ。じゃあ軽くお茶しよっか。で、そうそう、軽くお茶からさっきの後日ドリンク今いっちゃうっていう。確かに、行こう。え、ティータイム。そう、ティータイムです。え、まずこれね、これ持ってきた。そうなの、なんかコーヒータピオカラテみたいな、うん、シュガースティックパンみたいなのがあった。あとこれ、マイクのメロンパン。せーの、いただきます。はいはい、うまかったね、うん、おいしい、うん、なんか、しかもさ、メロンがさ、めっちゃメロンのメロンじゃない。そう、メロンパンのメロンじゃない、うんうん、メロンのメロン、うん、え、なんかね、今日ね、昨日だったの。本当は、うん、でも雨で、うちらはもう日付変更したよ、うん、で今日ホテル泊まるんだけど、ホテルももうキャンセルしたよ。ミラコスタ泊まる。泊まれてよろしく。でもさ、マジでさ、ミラコスタってさ、うん、うちどのタイミングで泊まればいいか分かんなくなっちゃった。どういうこと。じゃあ誕生日とかさ、なんかの記念所に泊まりたいじゃん。でもさ、ムクの誕生日、うん、ミラコスタ予約しました、うん、22歳なんで22歳とか思わん。その誕生日もさ、どの誕生日とか思うの。あー、そういうこと。一世一代すぎて、ミラコスタが。じゃあ次は何なのってなるじゃん。難しいのよ、誕生日とか。どうする。え、やばい、分かったかも、言いたいこと。分かった、うん、せーの、6年の記念日。そう、それだ。え、じゃない。でも6だけど。やっ、来た、待って、来た、待って、そしたらさ、来た、6年、4年後よ。え、でもそっか、じゃあ逆にね、うん、毎年とかもね。毎年止まんだ。だってもう6でやっちゃったら、なんだ、どうするか。フロリダディズニーよ、うん、もうやばいやばい、やめた方がいい、やめた方がいい。じゃあ8は9は10は10、やばいことになる。10やばい、宇宙行く、宇宙行く。前澤さん、そう、つながってんだ。じゃあその頃には多分そういう計画。でもさ、実際さ、宇宙行った時に動画撮ろうってなってもさ、あんまいいもの撮れないよね、宇宙行って。だってさ、あんなんかぶって そう、ね、浮いてるし。そうだね、食べる動画とかも撮れない。全然宇宙食だし。食べれるの、うん、引きがない、うん。宇宙人が引きはあるんだよね。めちゃくちゃ。それで言うと、で言うとね、うん、むずいわ。
ミラコステみたいな話だよね。そう夢だったっけな、彼氏に。あ、もうやめよっか、やめよう。じゃあ残しとく。でもさ、じゃあ、あるその未来。そんな未来あると思う。いや、だって結構難しい話よ。うん、でも本当夢だったよね。なんか中学ぐらいの時からさ、夢だった。いや、分かる分かるの。ない、ない、彼氏からは。うちもない、ない。しかもさ、なんかさ、今時聞かないんだけど、ミラコステサプライズを。やってる世のカップル。やってない。最近みんな横浜。あ、うわ、最近横浜やってんだ。みんな横浜でさ、横浜行ってんべ。そう、みんな行ってんべ。あのね、観覧車見えるホテル、あれね、あの溶けついてるから観覧車で溶けた瞬間、わー22歳やってるんだから。最近逆にそっちなんだよ ねだからそっか、 TikTok 映えだ。前はインスタ映えだった、今は TikTok 映えだ。あれちょっといいもんね、 TikTok に映えるもん、うん、映えちゃうね。めっちゃ美味しくて、やっぱ小麦粉好きだわってなって。やっぱうどんいいよね、麺類の中で結構うどんっていいよね。ラーメン、うどん、パスタ、そば。秘密主義だ。麺の順位すらも言わない。言えない、秘密主義だ。言えない、ごめんね。でもね、最近そば結構来てる。うん、そば一生来ない。大人になったら分かるよ。うわ、やってんですね。でも、蕎麦の良さ、まず別に蕎麦食べるの好きだったでしょ。嫌いではない。嫌いなんだもん、蕎麦が。結構遅いだから、うち好きになるまで。嫌いって何？嫌いなんです。どの辺が？味がないところが。じゃあ美味しい蕎麦を食べていきなさい言うじゃん。好きじゃない、もちもちもしてないし、味がめっちゃ絡んでるとかでもないし。今日のものを紹介していきたいと思います、はい、まずこちらジェノベーゼパスタ。こちらが、チキン。こちらがなんか不思議な桃のジュース。これがケーキ。そしてカクテル頼んじゃいました。大人ディズニーってことね。ですですです。でね、聞いてくれ値段を。はい、いくらだった？5,190円。そうな、あともうだって4,000円とか高っ。ここちょっと高めだから。そうだね、でも初めて入ったから嬉しい。嬉しいよ ねせーの、いただきます。じゃあ乾杯しましょう。そうしましょう。乾杯。ありがとうね。あ、美味しい。あ、え、美味しいね。飲めた。はい、いただきましょうか。いただきましょうか。はい、せーの、せーで、いただきます。やばい。ここいい、ここいいです。まだうちら入り口にずっといる。住み着いた。ここで終わるんじゃない今日。あ、これナプキンのなんかこう引くやつだ。引くやつかと思った。あ、え、てかこれナプキン。わかんない、うん、分かってない、うん、どっちが正解か、うん、でも紙ナプキンは紙ナプキン。確かに。じゃあナプキンじゃないか。スナフキン。スナフキンはあれだ。何あれ。あ、だって何？ナッキンは何？何やねん。はい、うちはさ、彼氏とディズニーに来たことないわけ、まだ。だムクがさ、うん、よかったねって言ってたじゃん、うん、まだ初めてやってないこと楽しみだねって、うん、って言われて、すごい、あ、初めてだっていう実感をしちゃったの。めっちゃ緊張してるって話だから意識し始めちゃったの。あ、うち初めてだっていうのを意識しちゃったの。なんかさ、でも私も言うて1回しか来たことないけど、その1回がさ、別れる直前ディズニーだったから。だからうちも本当の意味では行ってないと思ってる。う、ね、うん、また違うと思う。全然違うと思う、正直。はい、はい、今回こそゴンドラ乗りません。ゴンドラ乗りましょう。ゴンドラ乗りません、うん、あれ橋の下くぐるとき願い事言ったら叶うらしいですよ。知ってました。知ってますよ。やりません、それ。どうすか。やんないの。今やんないの。胸が苦しい、胸が苦しい。何言ってんの、胸が苦しいとか。あの元彼と来たディズニー。やめて、これからも一緒にいられますように。なんかめっちゃ晴れてきた。嬉しい。じゃあ食べ終わりました。ごちそうさまでした。
ってきました。なんかさ急にさ、うん、暑いんだけどね。暑い、今日寒いかもねとか言ってたのに全然暑い。まず買ってきたもの、イロハス、もう、うん、普通に自販機で買いました、うん、とで、ね、ずっと食べてみたかったのこれ実は。骨付きソーセージ、大好きなガーリックシュリンプのポップコーン、はいはい、買いました。これ全部で多分1200円とかなんですけど、なんと残り2220円。なんかどうしようと思って、1時25分夜ガシ夜ガシチャンネルだから別に超えてもいいんだよね。いやそうだ、そうっていう感じ。まあガシは防ぐ。いただきまーす。なんかバーベキューで自分で焼いたソーセージみたいな。うんうんうん、わかる。めっちゃポッパやわって感じじゃないくない。そうだね、あのいいねって。あ、タワテラ乗ったよね。あ、そうだ、タワテラ乗ったよ。タワテラでさ、シュリキュウトゥンドが消えるあの場所あるじゃん、うん、普通あれ見るじゃん、シュリキュウトゥンド。今日私は目の前にいた中学生の男の子たちを見ちゃいました。本当にさ、これね、高校生じゃない、中学生っていうのが結構ミソ。やっぱ慣れちゃったって思って、怖さとかもやっぱ慣れてきて、前ほどやっぱすごい怖いとは感じなくなった。でも、なんか、手繋いじゃったとか言って、なんか結構手繋いじゃったよね。結構繋いじゃった結構繋いじゃったとかやめて。どっちからだったかな、どっちからなんだそうだと思う。その話はさ、タワテラ終わった後にすぐにするんじゃなくて、この動画で言う感じが、うん、本当に気まずかったのかなって思うよね、こっちでは。結構うちの中ではおもろかったの、え、手繋いじゃったんですけどって。だから動画でよって思ってちゃんと言ってなかった、動画まで。知ってるよ、うちダンス。そうそうそう、私、エナピーが踊り始めてちょっと待ったんだけどエナピーってハツラツって感じだよねって言われたのその通りだね。で、うちがでお花で例えたらひまわりじゃねって言ったらめっちゃ大爆笑されたのぬく自分でわかる、自分のお花ってある、これじゃねみたいな。言ってみようか。ある、うん、コスモス。あー、コスモスか。だるどう、コスモスがだるいんじゃなくて今が一番だる違う、恥ずかしくない、ちょっとコスモス。そう、でもコスモスはまあいいんじゃない。いい、だからそんな気取ってないか、うん、よかったよかった。え、でもどう、ぴったりぽいかも。なんて言ったら恥ずいかな、自分で。なんだろうね、お花の種類あんま知らないけど、自分でかすみそうかな。あ、もういい、ちょっとだるい、ちょっとやめた方がいいね。ちょっとやめた方がいい、ちょっと危ない。自分で椿も言えないね。椿かすみそうらへんはもう人から言われるものよね。どう思うよ。え、桃根パンジーじゃない、どう。あー、パンジーってどんな感じ。ほら、こういう、はいはいはい、え、こういう、ほら、あ、パンジー、パンジー、パンジー、桃根パンジーだよね。めっちゃパンジーだわ。なんかさ、1万円企画が余裕すぎて暇っていうことわかる。あるなんか、暇何が5分待ち。え、センター5分待ち。5回だろ、5回だろ。え、マジか。50回だろ。え、ムシムシ、マジか。マジかの。あ、インディーも10分だ。30回のろ。レーシング5分だ。え、なんで5、5、1回のろ。いいんだ、1回だ。今日空いてるわ。マジでセンター乗って、ティーラー乗って、はいはい、ティーラー乗ろ。はい、どうぞ。アイエルのショーみたい。やってるかな、今の。え、1回見たことあるの、覚えてない。ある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 。あ、大好きなの、うち。シアター、45分だ。時間があるからさ、上映の。あ、そういうこと？そういうことだと思う。でもやってんだ。え、見ようよ。え、見たい。ちっちゃい子いた、今。見たい。いや、見たいと、見ようが、まだって、見たい。あ、完食しました。決勝。TikTok を撮り終えた。あ、そうです、素晴らしいうちらです。はい、でもまだ写真撮ってないんだよな。あー、そこね。どこ、エナピーの C のどこだろう。かっこいいけど、でもこの辺かっこいいけどね。でもアラジンの辺撮りたいかも。で、アラジンにしよう、エナピーの写真は。今回のエナピーはアラジンで撮るらしいです。で、今日はアラジン。うわー、なんでだろう。マインド暗いから漏れてる。センター大好き。わかんの、わかんの、かんの、かんの美穂。やめて。わかんの、かんの、かんの美穂。かんの美穂見てる、見てる、菅野美穂。仲はないからねえ、めっちゃ漏れてる、めっちゃ嘘。メリティ気持ちいい、忘れずっとダメに気持ちいいでしょ。ごめんね、ごめんけど今日からうちのチャンネルになりました。は
い、ということで浮き山をめがけてやってまいりました。めがけました。そしたらですね、残りさっきいくらつった、うち870円つった、うんらしいですわ。やばい、さっき切っちゃった。まあ食べましょう、食べましょう。久しぶりの買ったのはジンジャーエールと浮き山2個、2個買ってんのどうせオーバーするならさ、食べたいくね、1人1個ってなった。そうそうそう、なったのよくね。どういうこと、浮き山って写真撮ってほしい人いる、うち誰いかな。いや、やっといたらいいの、申し訳ないよね。ダメだけどね、本当いただきます。いただきます。うん、でも私、学んでるの、こういう時にかったるい顔しがちなので、後で編集した時にブスなんだよね。うん、ちょっと今可愛い顔を意識して保ってみてる。はいはいはい、そういう顔ね、うん、なるほどね。うちはもう無理なんかうちらって可愛いのかなえ、どうして顔聞きたいじゃん。普通にうちらって可愛いのかどうかな。違う違う、だからどういう意味でってこと、どういう経緯でって。なんかディズニーにいるとやっぱ可愛い子多いじゃないですか。ああそうですね。でこうパッと見で、あ可愛いなこの子とか思う子いるじゃん。うちらってその他の女の子から見た時に可愛いとされているのか。うちされてないと思う。されてないか、いるなみたいな。いや普通に景色みたいなっていうか、こういう場所での可愛いなって正直、スタイル込みなんてか、なんかそこが一番じゃない、目が行くのって。まず確かに、あやっぱまあ顔も可愛いわみたいな感じになるじゃん、うん、TikTok だったら話は別、別に顔がメインだから顔で目に行くんだけどってなった時に結構普通の子なの、うちらって、うん、分かる今。でも別に TikTok だったらもう可愛いと思う、加工しますからね、それは。それは可愛いって言いたいよ。いやそうだね、うん、でも冷静にみんなにも考えてほしいの、あのね、編集の時のこと、無加工の自分の動画と向き合うんだよ、何時間も。これ意外ときついんじゃないかっていういやでもうち別にあんま顔見てないのよ、そうか。でもそうだね、話の内容だけ耳傾けて、うん、だからあまりにもブスな時だけ気に触る、うん、よくないの、最悪みたいな。可愛くいてほしい、ずっと。あんたには、あの期待してるんやね、うちも、うん、あんたには、あんたならいけるって。そうそう、先の未来見れるって思ってんねんで拳すごすごもう一回言って、あんたならいけるって思うねごちそうさまでした。今のごちそうさまでしたはめっちゃブスだった、うん、ちなみにねうち耳どうなってる？待って、朗報かも。シンドバってやってる。シンドバってやってる。行く？でも夜行く？確かにそれもあり。あ、カレー行く？カレー行っちゃうもん。でも別に食べれる。カレー食べて、あとは、うん、アトラクション適当に乗って帰るっていうのどう？確かにあり。あり。あのレイシングのおすすめの乗り方。レイジングな？あ、レイジング、あの絶対に横から目を離そう。そうそうそう絶対に話し続けるチャレンジ。そう、結構おもろかった。おもろい。でうちらは今からカレーに、カレーをもうね、そう時間を言うと、うん、5時。5時、めっちゃ早い。ご飯何食べよう、何食べようかな。あでもうちこれやっぱり2種類入ってる2種類のやついくんかっててか言うて別に2人で1杯でもいいんだよ。うん、わかるね。だって残り1000円もなくて、うん、そうだね、すごい嫌そうだねめっちゃ嫌そうだったよね今テンション下がったよねでもどう、どっちでもいい、うちは。え、別に行けって言われたら全然行けんのよ。行かね、その世界見ね、見てみる、見に行かね、一緒に見に行ってみよっか。せーの、いただきます。いや普通にこれが3000円300円したので2500円ぐらいオーバー。2500円オーバーうん、うん、だから、うん、うちは結局、うん、みんなで食べることが好きだよっていう話がしたかった2人で1個頼んでもよかったわけじゃん今、うん、でもそれじゃうちは嫌なの。なんで2人で食べてる感じがないじゃん、ちゃんと食べた気しないってこと。うん2人で1人で1個ずつ食べたいし、うん、てか分かった、エナピーの気持ちはこうだ。エナピーの気持ちを代弁してもいい？うん、お願い。例えばこれ食べたいって言った時に相手も私も一緒に食べるって言ってほしいんでしょ。うん、うん、みんなで食べたい。うん、でもさ2人で1個食べても同じじゃない？それは違うんだよね。何がじゃあ違うの？それはさ食い意地じゃない？いや一緒に味わえないじゃん、わかる、うん、同じタイミングで食べれないじゃん。確かにね、わかる。スタバとかも一緒に飲みたいみたいな。よいしょよいしょ、そうそうそう。ダブルデートどう？ダブルデートどう？マジすごい。いやでもムクとのダブルデート無理かも。なんでなんで？だってさうちらってさ付き合ってる時にさ、うん、彼氏といる姿をお互い見せたことなくない？ちゃんとないないない。なんかちょっと家族みたいな扱いじゃない？そこあるある。っていうかうちらの世界になっちゃうわ、終わり
絶対そうじゃない？一番終わり。さすがにやっぱさ、ダブルデートができるってさ、もともと仲いいとかじゃないと無理なのかな。ね、無理かも。なんか今日現実的な話ばっかして、やばすぎかも。うん、最近悟り開いてるのかな。いやでもね、あるよそれは。でもね、まだ現実的な話していい？行こう、今日はもうとことん行こうじゃん、うん。最近さ、その友達と話してて、みんないなくなっちゃう気がするの、東京から。あー、そういうこと？うん、なんか割とさ、彼氏とかがいる子はさ、就職先や彼氏が地方とかになっちゃって、いずれか寿退社してとか、なんか私すごい寂しくなっちゃったの。いやだね、社会人が半分ぐらいだよ、今私友達、うんうんうん、もうすでに会えないの。もう東京にいても会えないからね。こんなに会えなくなるんだって本当に思う。だからね、思うんだけど、よりみんな彼氏とか欲するのかなって。あー、そういうことね。なんかさ、思うの、やっぱ友達、今まですごく同じ感覚で仲良くしてた友達も急に疎遠になっちゃったりするじゃん。うん、ってなった時にやっぱり絶対的存在が欲しくなると思うんだよ、自分のそばにいる。あ、まあそれはそうかも。何でも悩み話せて、うん、まあ別れない限り一生一緒にいれる、なんかやっぱそういう存在欲しくなって、だんだんみんなちゃんと彼氏を作って。なるほどね。うん、そうじゃない？うちもその友達とめっちゃ仲いいのに、その友達は、彼氏は大切じゃん、友達にとって彼氏は。なんて言うんだろうな、そのもうパートナーみたいな。そうなの、そうなの。だからもううちよりも関係が深い。まあやめて。ってなると寂しい。寂しいよね、もう言えないのよ。涙出てきた。こんな顔しかないの。誰に対してか分かんないけど、うちはね、正直ね、友達の彼氏もちょっとクズなとこがあったりとかしてさ、ダメじゃんみたいな、やめてみなよ、次行こう次みたいな感じでずっといたかったの。早いよ、でもあんたの周りそのフェーズ入るの早いの。だからうちはついてきてなくて、最近孤独を感じてるのすごく。あー、うわー、でもいつか出会いたいね、超大好きな人。出会えるよ。出会えるよね。うん、大丈夫。はい、ということで一番企画が完了しました。まだ5時半とかなのね。ここからちょっと遊んで帰りたいと思います。帰りにまたじゃあ回しますか。そうだね、まあなんか Vlog で回したら、なんかあったら、なんかあったら言います。なんかあったら言います。今めっちゃ空が綺麗です。あ、こんにちは。帰って、じゃあゴンドラ行こう。うん、ゴンドラ行きます。お願いします。どうぞ。ゴンドラ乗ってきました。ありがとうございました。なんか願い事かなう気がしてる。あ、ほんと、うん、2個までにした。うん、2個やった。オッケー。最後まとめた。でも今日うちらのやりたいことは全部やったんで、お土産見よう。うん、あともお土産一回見て、うん、帰る。いや、めっちゃいいディズニーなんだけど。マジでちょうどいい、本当に。どういうこと？来た。あれ、なかなか終わらない。あ、You can fly. お土産を買いましたと、はい。これは、この後ホテルでクッキーパーティーをしたいと思うので、クッキーを買いました。そう、気になる人は見てね、次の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 動画をの前の動画を見てください。ということで、久しぶりのディズニー。どうでした？久しぶりじゃないんだけど、うん、困っちゃった。どうだ？めっちゃ満足だった今日。なんか分かる、本当にやったことないこといっぱいしたの。分かる。ここに来て初めての体験をそういっぱいさせてもらった夢の国。また好きな動画ができました。ありがとうございます。ってことで、みんな、チャンネル登録、コメント、高評価、無断掲載よろしくお願いします。好きな動画を見てね。せーの、おやすみ。おはよう。季節はまだ終わってないよ、あの子は私たくない。君、君や。終わってよ。